さて YouTube、はい、ラジオ版なんですけども、今日ちょっとね、都合で姫三郎はありませんが、うん、私楽三郎と、はい、マジシャンの三瀬健太です。ごきげんよう。はい、はい、みかんというお題のが前回だったんですけども、うん、でその間にですね、うん、ちょっとみかんじゃない果物を挟みます。おーおーおおお、落語家さんなんですけど、はいはいはい、東京で、うん、でもなぜこの方に電話でインタビューをするかというと、はい、まあ、それはおいおい分かっていただけると思いますが、うん、お電話、あ、はい、かけます、ですね、今からね、かけます。これ取れるの？取れます取れます取れます。でこうして、あれ、ボリューム、もしもし、早っ電話に出るのが待ってましたよ、早いよ、朝6時からだいぶ待ってくれた。今午後ちょっと手に握りしめて泣きながら待ってましたよ。いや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 、今誤りになったのは、前回録音の予定をお伝えしとったのが、師匠が勘違いされて、はい、1時間後に用意をされてたという、うん、はい、お昼って聞いたんで、ああ、楽三郎さんも何食べるのかなと、なんか変なこと考えまして、困った頃だから、まあ、13時かなって勝手に、時間も書いてあったんですけどね、なんか勘違いしてました。いえいえ、それわざわざ、その、すみませんでしたということで、高級ふりかけ、金商売を送っていただいて、も本当に恐縮しました、こちらこそ。いや、男子の弟子で金商売送っていいのかっていう問題もあるんですけど、これは。新潮師匠がね、はい、昔コマーシャルやってます、はい、ということで、まだご紹介をしてないんですが、はい、東京の、はい、これ今でも落語立川流というのでいいんですか？そうです。あ、立川流の新内、うん、立川球威師匠でございます。およろしくお願いします。はい、だからフルつながりってことだったんですね。そう、みかんの話題の次に球威を出してくるという、愛媛県第一位ですからね。球威師匠知ってます？全国で果物のキウイの生産量がナンバーワンなのが我が愛媛県なんですよ。あ、そうだったんですか？そうなんです。もう6割とか。あ、まあ、だから。どうしてもみかんって印象が強いじゃないですか。みかんはね、温州みかんは和歌山に抜かれちゃってるんですけど。そうですね。静岡にも抜かれそうですね。はい。キウイ、キウイナンバーワン愛媛ですから。ダントツです。あ、そうだったんですか？いや、なんか、武蔵野の方で、なんか生産量どうのとか言ってましたけど、やっぱ、うん、県単位で考えたらそれ勝てないですよね。そうです、そうです。数がね。あ、すごいな。で、立川キウイ師匠は、立川というぐらいですから、はい。どなたのお弟子さんでしょうか？男子の弟子でございます。出た！男子師匠のお弟子さん。はい。もう入門されたのがいつですか？だから平成2年なんですよ。だから90年。だから、それの12月なんです。はい。で、その時の12月の8日で、ちょうどだから、ジョン・レノンが射殺された日ですから。いやいやいや、すごい日やな。いや、なんかいいなと思いましたね。入門、もう男子師匠じゃなければみたいなのはどこからだったんですか？はい、いや、やっぱり、まあまあ、そうですね。やっぱりなんだかんだ言いながら、たどり着いてったんですよね。最初はビートたけしさんの2ビートが好きで。はい、ああ、漫才、漫才ブームでしたからね。我々、50、私、5になりますけど。はい。はい、で、漫才ブームがあって、たけしさんのファンで。で、そこからなんか男子っていうところに、もともとうちの親父が落語好きだったんですよ。あ、お父様が。はい。で、それで、まあ、そういうのもあって、まあ、はい。まあ、男子にたどり着いてっていったというような。よく聞くのは、話し家さんってなかなか入門許してもらえないって聞きますけど、うん、キウイさんはどうだったんでしょうか？いや、うちの人の場合は現金ですから、お金ですからね。はい、だから入門料というものを納めれば、それはもう速やかに、はい、なるほど、上納金制度。あ、そう、名前がもう混じり気なしなんですね。上納金なんですね。はい。で、普通、はい、男子の段をもらったり、はい、死をもらったりしてる方が多いんですけど、はい、本当だ、立川キウイっていう、これはちょっと触れちゃった名前なんですけど、なんでです、これは？いや、もう弟子いっぱい取りすぎて、段の字、死の字で飽きちゃったんでしょうね、っていうのが。飽きて。だから、旦那とか、はい、孔子とか帽子とか、いろいろ名前があるんですよ、つけてるんですよ、はい、だけど、飽きちゃったんでしょうね。だって、もういくつも段の字、しの字でつけてたら、やっぱり飽きちゃうと思うんですよ。うん、
そしたらくしくもキウイっていう、だからたまたまその時あの師匠がなんかキウイってイメージがあったんでしょ、なんかね。何なんの、なんか顔の形とかかな、なんだろう、なんだろう、だろう。いやいやいや、そ、別に顔の形、いや私別にあの茶色じゃないですからね、別に。そうですね、その人を妖怪人間ベムみたいな申し訳ないです、もう初対面なのに申し訳ないです、すみません、はい。あ、僕とまた別に今あの、ま、愛媛で活動してる、はい、あのマジシャンの店っていうのも今話してますんで、ごめんなさい、すみません、言っとかないとわからないんですけど、ありがたいですね、それで、はい、キウイという名前で、はい、で、で、はい、前座修行が、はい、なんと日本一長い、まあ、日本一ってことは世界一です、世界一ですね、まあだって土手制度は日本しかないですからね、はい、何年間お勤めになったんですか、落語家の16年半ですか、うおー、普通は途中3回、普通は大体前座から2つ目になるのは何年ぐらいなんですか、3、4年、まあ、5年あれば十分ですかね、それが3倍、はい、で途中波紋が3回だからその時に生まれた女の子が結婚できる年になってんだほんとや、もうすぐ選挙権、波紋の中の一つなんか理由を教えてくださいよ、いや一つはあれですよ、はい、まあ現金ですよ、上納金の滞納ですよ、あ、これはうんうん、よく聞く、これはあもう大変でしたよ、うん、だともう一つは歌と踊りがなってないっつって、まあとにかく首にしたかったんでしょうね、なんか、それでもしがみついて、我々先頭、うん、あ大変ですよ、人間諦めちゃいけないとこういう時思いますね、本当に、ね、本当にそれで、その、まあ、16年半の前座生活をもとに書かれた本がもうだいぶ前でしたけど、はい、あれが何年前でしたっけ、はい、なんだかんだ言いながらもう10年ぐらい前ですかね、万年前座、はい、万年前座という本を出されて、まあ、まんまですけどね、本当、はい、これハードカバーで、で僕もすごく読んで面白かったので、はい、その年にキウイ師匠を松山と西条とかにお迎えしてね、はい、おありがとうございます、落語会を開かせていただいたんですけども、はいはいはい、懐かしいですね、だってあれから随分経ってますよ、そうなんです、あれからお呼びできてないのがね、いや、いいんですよ、いいんですよ、それで楽三郎さんが取ってくれたあれなんですよね、ホテル、あれ今でも印象深いのはなんかウェイトリフティングとかなんかトレーニングルームがついてる部屋借りなんか取ってくれて、どこやろ、何それ、どこだろう、ベッドがあってお風呂があってで、だからウェイトリフティングとかなんか、まあ、なんかこう持ち上げるやつとかなんかそういうのいっぱい置いてあって楽三郎さん俺に何をさせたいのか、いやいや、どこを取ったのかも全然覚えてないんですけど、ホテルですか、いや、またに覚えてますよ、俺何しろって言うんだろうなと思って体力をちょっとね、いやだって落語やってですよ、だってなんかね、うん、あの昼夜なんかこう一緒に待ったじゃないですか、はいはいはい、でそれでいっぱい飲んだ後に、はい、ってなかなかできないですよこれ全く僕そんな記憶ないんですけど、松山にそのホテルあったかなって、あったかな、ラクサブロさんって実はド S なのかなと思います、あ、まあ、そういうホテルかと思ってました、 S か M かと言われると S かな、アイスの何のホテル自由自在、それで今回またお電話してるというのが、はい、約10年ぶりの本を上司されまして、キウイ師匠がありがとうございます、男子の話、はい、これが結構売れてるみたいですね、いや意外と、いや、やっぱり多分あの前回ハードカバーでは1400いくらじゃないですか、はい、今回700いくらで半分なんですね、はい、値段がそれもあるか、やっぱり安いって強いなってちょっと思ってます、はい、これでも僕もそうなんですけど、あのよくレビューを見ると、あの、はい、一気に読みましたっていう人が多いですね、結構そうみたいなんですよね、やっぱり16年半ずっとそばにいた方ですから、エピソードも豊富で、これコロナ禍だったんで、はい、やることないからもう原稿用紙に向かってたっていうのがもう正直なところでして、いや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 、でも読んでると、あの笑ったりほろりとしたり、いろいろな男子賞の裏側といいますか見えて、はい、ね、え、これだからネタバレになりますからあんまりエピソードは言いませんけれども、まあ、キウイ師匠ご自身が、あの本当に印象残ってる、なんか笑えたり、なんかそんな男子師匠のエピソードってあります？そうですね、まあやっぱりあれですね、師匠がエレベーターで、あの新宿、都内の新宿の都庁で、その当時の都知事だった石原慎太郎さんに会いに行ったことがあるんですよ、はい、で、エレベーター乗ったんですね、はい、
そしたら、ほら、途中でエレベーター乗ってると、途中の階でチーンって開いて、あ、すいません、このエレベーター、上行くんですか下行くんですかって聞かれたりすることあるじゃないですか。あ、はいはい。たまたま男子の時にもそれがあったんですよ。音まで僕がついてった時。はい。若いあんちゃんが、上行くの下行くのって、もう、そんな口の聞き方してどうするって思ったんですけれども、はい、上行くの下行くのって聞いたら、うちの師匠が、横に行くと思うかって答えたことがあるんですよ。すごい。さすがやな。すごい返しだなと思いまして。やっぱ頭が良かったんですかね。こんな陳腐な言い方して申し訳ないですけど。まあ、頭が良かったっていうか、多分、普段からそういう聞くというか、そういうことにアンテナ張ってたんでしょうね。頭のだから使い方がちょっといろいろと違うんでしょうね、やっぱり。一人で喋られてる、晩年のラジオなんか、よくここまで次から次にいろんな発想が、まあ、飛んで、関連ないとこから関連ないとこにポンポンポンと飛ぶんだけど、はい、やっぱり IQ 高いんじゃないかなと改めて思ったんですけど。あ、回転が早いですね。まあだからやっぱり頭の使うところが違うんでしょうね。あ、もうでもお亡くなりになってちょうど10年。はい。だから早いもんですよ。あっという間ですよね。ねえ、この前、男子師匠のお嬢様の YouTube に、キウイ師匠もお出になったのを僕しっかり見ましたけども、ああいう企画も今続々と、立ち上がってますんで、改めて男子師匠没後10年を、この立川キウイ師匠の男子の話も買って、読んでいただきながら、ありがとうございます。読んでいただきたいと。そうですね。もういいですよ、これ。楽三郎さん没後10年って言ってくれるじゃないですか。はい。没後10年って、はい、広いやつになると没後10周年ってなんで祝ってんだよって回ってる。よいしょ、没後10周年なんて一つお願いしますよってなんで祝ってんだよって10周年聞いてえな。あ、言い方の気持ちは分かるんですよ。それでイベントが打てるしっていうことなんでしょうね。はいはいはい。まあ九州はまたぜひまた愛媛にも来ていただいて、はい、笑いを振りまいていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。まあ、ほんと、キウイ師匠ぐらいアンチの多い人もいませんけどね。そうなんですか。そうなんですか。そうなんだ。ほんと嫌われるんですよ。ついさっきも嫌われてました。さっきも。人間性まで否定されると、どう答えていいか分かんないですよね。本当ね。あれも、それはブロックで、掲示板とか見てると、もうハラハラするんですけども。まあ、でも、めげずにこうやって。なんか他に、いろんな、今、明るく話していただいてますけど、うん、先日びっくりしたのが、ちょうど僕がメールでやり取りしているときに、兄弟子の、文字助師匠がお亡くなりになったんですね。はい、そうなんですよ。桂文字。いやー、まあ、うちの師匠が言うの、いや本当、文字助師匠って破天荒な人で、はい、まあ、確かにすごい人でしたよ。相当お酒がお好きだったようですけど。いや、もうお酒が好きなんて思うんですよ。まあ、一言で言うと言葉悪いかもしれませんけれども、まあ、アルコール依存症。あ、だって朝飲んで昼飲んで夜飲んでって言ったら、それもうそうなりますよね。なかなか返してくれないというエピソードが残ってますね。そうなんですよ。そうですね。で、酔っ払っちゃって、で、一緒に飲んでると誰と飲んでるか分かんなくなっちゃうんですよね、僕が。はあ、飲んでる、はい。分かんなくなっちゃうんですよ。で、それで聞くんですよ。おめえは敵か味方かって、どんな戦国時代だと思いたくなるやつ。酔っ払っちゃうと分かんないですよ。いつも戦ってる人ですよ。だからそういう意味じゃ。その二択。それをでも世にこう、訃報を打たれたのがキウイ師匠だったという。まあ、たまたま、あれなんですよね。僕が、まあまあ、その知り合いが、要するにあれなんです。その施設の方に連絡したら、ちょっと、拉致が開かなかったらしいんですよ。あ、はいはい。どうなってるかっていう、まあ、まあ、安否確認っていうか、生存確認ですよね。うんうん、で、まあ、個人情報ですからって、今そうじゃないですか。うん、だから、まあ、一応僕は、まあ、身内っていうか、家族ではないけれども、まあ、一門ということで、うん、まあ、兄弟だと。うん、だから、まあ、お兄ちゃんなんだとって言って、うん、だから、教えてくれって言って、そしたら、じゃあ、ちょっとすいません、上と掛け合ってみますって言って、で、それで教えてくれたんですよ。そしたら、お亡くなりになってた。はい。ああ。
まあやっぱりだからあのうちのその兄弟子の望月はやっぱりだから身寄り頼りがなかったんで、はい、んでまあ結局その骨だとかどうなるのかちょっと分かんないですけど、うん、今まあそういったようなお年寄りもね少なくなくて、うん、だからやっぱりいろいろごたごたされるのが嫌なんでしょうね、うん、だからやっぱりちょっと言えないっていうのがあったらしいんですが話してくれて、でまあ結局これはまあ伝えなければと思ったんで、まあ、ちょっと自分が引っかぶるつもりで、告知というか、ちょっと知らさせていただいたという案内で。いや、もうそれによってね、皆さんがやっぱ忍んで、ツイートなんかもたくさん出されてましたけど、下手すら知らないままで終わっちゃいますからね、そうですよね。うん、まあ、いつかは望月師匠のお話とか、はい、またお酒のすごかった左團次師匠のお話とか。あ、もうそれ止まんないです、本当に。そこら辺をまた1冊、2冊と、楽しみにしておりますので。はい、ありがとうございます。はいはい、落語もぜひ。でね、本当、ね。はい。あれですよ、本当、落差袋さんも体気をつけてくださいよ。ありがとうございます。お酒好きですもんね。あ、そうですね。はい。はい、また、ウェイトリフティング、今度一緒にやりましょう。やりましょう、ね。マジでホテル探さないかよくわからない。本当に探さないか。ホテルなんですか、あれ、いまだに覚えてますよ、なんか知んだけど。俺、なんかパッと見た瞬間、俺、SM グッズかなと思うぐらい、なんか、やっぱ違うホテルなんじゃないですか。覚えてない。びっくりしちゃった、あれは。はい。あれは、いまだに、俺、だから、本当、落差袋さんってどういう趣味の方だったんだ。いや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 。謎めいたところが好きだな。ああ、そうですか。ありがとうございます。はい、そんなわけで、今回、電話、スペシャル、電話、インタビューゲストは、立川キウイ師匠でした。ありがとうございました。ありがとうございました。はい。そんなわけで。わあ、がっつり15分。はい、というわけでございました。はい。